どうも、丸高まなみです。今回は家族でお出かけした様子を撮影したので、よかったらご覧ください。いつも車内では娘の好きな音楽がかけられています。この時はひげじいさんを踊ってます。キラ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 、手はおひざ。はい、今回は六甲山カンツリーハウスへ行ってきました。すごい広いね。おいしい？何食べてんのそれ？飴とポテト。で、飲みなさい、それちゃんと。おいしいよ。何ちょっとずつ飲んで味見してんね。おいしいでしょ。おいしい。人参いっぱい入ってるよ。イエーイ。なんやねんそれ。シャボン玉やろうね、後でね。ずっと言ってる。ママこれ食べちゃおう。いただきます。うん、最高最高最高。で、9月のね、頭ぐらいに行ったんですけど、結構山の方だったので寒かったんですが、子供がね、ちょっとお水で遊べるところがあって入りたいということで入って遊んでいました。ぐいぐい行くね。寒そうだったけど、娘自体はすごく楽しかったそうです。怖い怖い怖い。ちょっと怖かった。怖いの？はい、できた。あげよっか。ちょっと待って、ちょっと待って。はい、いいよ、これ。こっち、こっち、こっち。うわ。でかい、でかい、でかい、見て。でかい。でかい。あ。入んない。入んない。パパと娘が2人で餌をあげてます。それすごいね。すごいね。いっぱい、いっぱい、いっぱいだね。そっちにもいるかも。うん、そっちにもいるかも。そっちにもいるかも。いた？こっちいた。うわ、いた。最近はもう自分でやりたいやりたいがすごいので、シャボン玉もやらせてやらせてっていうことだったので、一生懸命シャボン玉をしております。あ、上手。ビュン、もっと早く。ヒュン。そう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 。お、上手。上手。見てるよ。見てるよ。はーい。回ってるだけやんそれ。いらっしゃい。お花がね、すごく綺麗でした。はい、ということでファミリーデイの様子でした。本当にね、緑がたくさんで空気も綺麗で、とてもゆったりと過ごすことができました。本当はね、ボートとかにも乗りたかったんですけど、私たちが行ったのが土日だったのかな。人がね、それなりにいて、ボートが結構行列できていて、
乗れなかったんですね。全部一人でできる。なのでちょっと次は平日に行ってボートとか乗れたらなと思っています。ちょっと気になった方がいたらよかったら遊びに行ってみてください。はい、ということで皆さんいつも見てくれてありがとうございます。またねー。